前田終わったん？休み今日？今昼休憩。あ、昼休憩？いいね、昼休憩でここに来れるって。この間の横手さんといい。どうぞ。いやもうこの時間に。いいですかこれ。どこでも。なんか。こんにちは。こんにちは。テーブルなかったんでテーブル持ってきました。あー、すげえ。さすが本職。さすがですね。今ご飯作り中。ああ。うん。ああ、うまそうですね。うまそうですか。いいですね。何作るんですか？インスタントラーメン。インスタントラーメン。いいよね。インスタントラーメン。さっきのボイルしたやつ。ああ、いい音。一応シーズニングだけは過ぎたんじゃ。さすがにここで4000件。薪割り台もやっぱぶち重いね、やっぱあるね。ええね。ああ、歌詞。あ、こんな感じなんじゃん。そうか、そういう感じで地域協力隊か。そうなんですよ。うん。訪問中はうん。生涯に出ちゃダメ。うん？何？蜂蜜。あ、うまい。ちょっと食べる？箸ある？いい。いい？一口だけちょっと。うん。あ、バケット忘れとった。どうぞ食べてください。ナスビとこ行っていいですか？うん、どうぞ。それはナスビじゃないよ。ナスビ。それはあれ。あ、ズッキーニ。ズッキーニ。うん、嫌いじゃなきゃ。ああ、大好きです。うん。いただきます。あ、聞いといたら蜂蜜も。うまい。うまい。うまい。美味しかったです。美味しかった。持って帰る？どれますか？これチーズ。いい。いい？大丈夫です。いいですか？うん、もう多分これ耐えるって。やった。ああ、ありがとうございます。あ、これある。カルビ。アスパラ。あ、ヒノキうん。いります？うん。まな板作ろう思ったんですけど、うん。ちょっとここ見捨てしまったんで、うん。ヒノキ。ありがとうございます。ヒノキのテーブルいただきました。まさき.comさんです。ありがとうございます。いいねしますよ、ヒノキ。いいね。はい。まだ生木なんで。うん。割れ出したらなんかにするわ。いや、これはもう割れないです。あ、割れ？